보면 뭐가요? 영어 하는데 안 돼요? 아, 영어 하는데 잘 돼요. 諦めてるでしょ。なんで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 。いいぞ。六本木やわ。六本木だからなんか。なるほどね。どういうかな。なるほど。じゃあどこを優先すれば。じゃあどこでやったらええね。どこでやったらいいの。あでも今日から来てくれる人もいるよ。もちろん。いやまあ。来てほしいな、ちょっと怖いな、六本木怖いって。六本木怖い、いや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 、六本木怖いのでも分からんくないんだよな、最初は。結局皆さんが来たらいい人でこう六本木が埋まるから。そういうことなんですよ。数やからみんなが来れば来るほど六本木部屋になっていくから。でも今日六本木やたらいい人なんだ。それでもいいんじゃないってことです。なんだっけ、マイノリティの反対は、え、マジョリティ、マジョリティ、マジョリティになる。そうですね。本当に来てほしいんですけどね。え、鉄さんのマッチ参戦ですよ。マジで。どこじゃんかそれ。なんかね、なんか鉄さんが来る。あ、ほら、思う。もう、いろんな人に来ていただきましょう。今回はちょっとガンガン呼ぼう。はい、レイさん。あ、あ、レイ。ありがとう。ありがとうございます。どうもおめでとうございます。ありがとうございます。いや、嬉しいな。頑張ります。頑張ります、本当に。この日はちょっとね。うん。いっぱいにしたいね。いっぱいにしたいです。いっぱいにしたいですね。したいね。パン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 にしたいですね。パンパンパンにしたいですね。ぜひ。はい。まあでも、結局、まあうちらもね、悪いんですよ、これは。だって結局、何をするかもわからないしさ、はい、まだチケットのさ、発給する日というかさ、チケット発売日も出してない状態で、うん、ただ来てよみたいに言っても、わかんないんですよ。だって、実際何もできない日も今は、ね、現状。そうなんですよ。だから、こちらが悪い。だからちょっと、もうちょっと待ってください。はい、ちょっと、12月27日だけ、ちょっと。この日だけマジで開けないと思うし。ただね、リプレイできたのが何が面白いって、全然チケットの発売日とかもやってないのに、ホテルと飛行機だけな、予約しましたって言って、もし俺らが日にち間違えてたら、まあ間違えてないけど、ミスターが相当、一瞬だった、相当なことだった、仕事が引くわ、27なんですよ。それは2個払いですね。はい。あとは出してほしい情報で出てない情報っていうのは、チケット、チケット発売日、
グッズとか。グッズ、あーグッズね、一般的な。そうね、グッズは確かに出してない、うん、ただグッズももちろん、まあこれもうグッズってさ、なんかもう記念品みたいなもんじゃん。でもその時その日のライブの、そのアーティストのライブ、あの記念のグッズみたいなもんじゃん。だからさすがにやっぱ初ワンマンなんでね、ライブ今までそんなにグッズ出してなかったんですけど、で、はい、なんかこう初ワンマンライブということで、はい、それに寄せたグッズを作りたいですね。そうですね、作りましょう。うん、とりあえず、アイズ、今あるアイズ T シャツを長袖にして、それを同じ値段で出しましょう。そうそうそう。はい。冬だし。はい。それじゃ、そうです。長袖になっただけなのに、まず3500円。そうそう。何度お得な。はい。半袖と長袖と同じ値段。ヒートテックとか買うと、これでいいんだね。そうそうそう。それを出しましょう、じゃあ。うん。そう。チケットか。チケットがやっぱり一番あれば。そうだ。決まりしたい。うん。何が欲しいですか、皆さん。グッズだったら。何が欲しいかな。パーカーめっちゃ長い。パーカー。もう今りょうくんが着てはるそのパーカーのコークって感じとか、そのままアイスにしてたし。可愛いと思う。可愛い。なんかそのパロディーゲームな。面白い。パスケース。iPhone ケース欲しい。iPhone ケース。iPhone ケース。欲しい。著作権は。ガチ。ラバースト。あれさ、一体で売り切れで買いかった。マジで。あれさ、売り切れなの。あれさ、結構売れてるらしいです。あれさ、ってか通販どう。でも、この前運動会の時も何人か買っていただきました。てか、あれそのペンライト、うん、あペンライトってさ、うん、いいよね。確かに。だって、そのライブに行ったらあれしか、武器みたいな。武器みたいな、うん、俺、ああいう系の結構好き。こんぐらいの長さあるんだ。ライスセーバーです。ライトセーバーみたいな。確かに、でもペンライトしてそのアーティストのライブの時に持って、そうで、その時使う。バッグ、バッグ、ハンバッグ出したでしょ。おショップチェンジ。等身大のポスターいるか。等身大の抱き枕いるか。ゴム、あライフセーバー仕事や。それはグッズじゃなくて仕事や。おおじゃないです。おお、ボスか。それはボスかやろな。あいつのグッズとかじゃないよ。おお、トミカ。いや、だからそのポスターとかそこら辺からもう言い分でいかない。ラバーバンドですって。ラバーバンドって安くて作れないんですか。あれ作りたいですね。あ、ラバーバンドね。はい、結構あの俺その星のやつやってるんですけど、結構あれ人気です。うん、そうですか。つけやすいし、あとはラバーバンドこうなんかパチってやつつけるやつだとカバンとかなんですけど、あれいいっすよね。うん、かわいい。あれはずっと本場でも強くし、アイズアピできるグッズ、そういうことなんですよね。あ、あれってたくさん作ったら安くなるんじゃないですか。そうです。だってみんなが買ってくれるあれが三段が、それこそ三段がなければ余っちゃうのが怖いですよ。まあ、でも俺らそんなにいらんからな、話の。うん。もうこの首長ぞみたいな。ここみたいな。ここにグワーって飛ばす。どうやねん。さあ、ちっこいさ、チビキャラの、キーホルダー、はい、が、ルシ君が作ってて、はい、ルシ君がめっちゃ可愛い。めっちゃ可愛かったよ。だからフリーとかさ、クロバスとかもあるやん。よかったっすね。あの感じさ、すげえジャラジャラ着てるって感じ、めっちゃ可愛い。そう。BTA の運動会の時に、皆さんがグッズ見て、あ、こういうのあるんだ。
結構参考に自分の普通にはこのハワイ欲しいなって話があったから、それはどこも連れずに出てください、ね、そういうの多分ね、俺らよりみんなの詳しいことなしじゃないですか。みんなが欲しいものを売ればだって買ってくれるはずなんだだって欲しいって言ってこっちが作ったら買うはずなんだそんな簡単な話ちゃうんでじゃないんですよというのも楽しみにしていただいてというか、うん、いろいろ考えてね、12月27日ですか、うん、基本的にはレシピボックとかしてます。おお、流れたっすよ、これ。そう、ヒロ君レシピボック、なんかもうヒロ君レシピボックって言うてもやつ、普通のレシピボックの方がだってあるんちゃいます。レパートリーはヒロオリジナルがなかったら今ないと。あ、そっか、古川さんも。じゃあもう一個隠し味増やしたらオリジナルに。ヒロの唾液とかも一食ごとに入れてる。え、ヒカルどうしたんすか。おお、それでもお湯いる。それでもお湯だれ。ありますか。可愛いかもしれません。マスクくることによっては可愛いとか言うらしい。ラスイ君ラップコーダーで行く。いやいや、誰が倒れ今コメントした、あんた買わない絶対買わない、絶対買わない、3000円とか何年でどうせ絶対買わない、絶対買わない、絶対買わない、あと1回、はい、あら、はい、はいよ、はい、というわけで皆さん今日は、うん、まあ、そうですね、時間発表書ということで、はい、日にちと場所と時間とチケット代、チケットの値段、皆さんね、まとめていただいて、ぜひまあ意識高めて、僕らについてください。はい。というわけで、今日はありがとうございました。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 また。バイバイ。バイバイ。チャックナマリ。イェイ。ダビングさんのムーブが、ピチピチおいしい。中国産の、言いたいことは分かってるよ。じゃあね。バイバイ。